谷さんです。谷さんはマウンテンバイク走る全財産 EMTB トレックレール5に乗ってやってるものです。いつも山に行ってなんていうんですかね、トレイルを走ったりしてるんですけど、今日はシンプルに自転車デイキャンプです。行ってきます。シンプルイズベスト。めっちゃ薄暗いね。時間は2時46分。とりあえず行きましょう。うわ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 。焚き火の跡がめちゃくちゃある。ここは怖い。よいしょ。うわ、イノシシやりすぎやろ。ひっぺがいしてますよ。うわ、うわ、はあ、とりあえずここっすね。はあ、疲れた。ここやね。よし。オッケー。はあ、到着。とりあえず川入るか。暑い。32度。うわ。魚がいたんですね、さっき。ここなんか嫌や。アウトドアやな。へえ。よし。さあ、靴はね、ちょっとこの前の反省を生かして水の中でも全然遊べるようなやつです。うわ、冷てー。おお、入っちゃう？どうする？乾くか。水陸両用し。ああ、いいね。うわ、川みたいなめっちゃおるやん。ほんま。ああ、気持ちよ。とりあえず座ろうか。よし。うわ、冷たい。この椅子は安い Amazon で買ったやつです。はあ、薪その辺で集めるか。
今日のリュックはワークマン。うわ、何でっかトカゲ。なんでこっち近づいてきた。怖い怖い怖い。うわ、どっち向きやったっけ。こうやったっけ。なんか違う気がするな。危なっ。うわ、知らない。うわ、なんか変なやつ来た。お疲れ。お疲れっす。ちょっと荷物増えただけで疲れた。しんどい。あれ、プリッツ。安定してきた。まあ、特に何を調理するわけでもないんですけどね。よし。